ご来場の皆様にご案内申し上げます。場内のビデオ撮影は禁止です。携帯などでの動画撮影もご遠慮ください。
福島ペアが勝ちました。これより第4コートにて北川、中川
ただいま第1コートで行われた石井浪岡ペア対葛西柴崎ペアの試合は4対2で石井浪岡ペアが勝ちました。そしてビデオ撮影は禁止です。携帯などでの動画撮影もご遠慮ください。